사사시 마츠며 오오레미요 시린노 스스데 오모이다스 코노요노 사비시사 마타 チリンはこの春に生まれたばかりの子羊です。子羊は白くて可愛くて、もし谷底へ落ちてもすぐわかるように金色の鈴を首につけていました。よくお聞きなさい。この柵の外には決して出てはいけませんよ。柵？そうよ。この柵の外はとっても怖いところなのよ。ご覧、あの岩山にはウオーという狼がいて、いつも柔らかい羊の肉を食べたいと狙っているんだよ。変なの。どうして？だって羊なんて毛がもちゃもちゃ生えてて食べにくいよ。クローバーの葉の方がずっと美味しいのに。ところが狼は羊を食べるのよ。ふーん。
束してね、チリン。え？この柵の外へは決して出ないって。どうよ、チリン。こんな遅くまでチリン、一体何をしてるんです？心配させて。本当に悪い子だよ、お前は。ごめんなさい。いいのよ、チリン。私の大事な坊や。それはある秋の終わりの頃でした。
に食べられなくてよかったね。ねえお母さん、お母さん、どうしたの？お母さん、起きて。お母さん、お母さん、起きてったら、狼にやられたのかな。ねえ起きてよ、お母さん起きて。キリンにはどうしてオオカミにお母さんが殺されたのか分かりませんでした。どうして羊ばかりが殺されなきゃいけないんだ。何も悪いことしてないのに。Thank you.
ぞ、チビ。羊の分際で何をほざく。僕は狼になりたいんだ。おとなしく牧場へ帰って丸々と太るんだ。その時はお前を食べに行ってやろう。そんなの嫌だ。僕は絶対に狼になる。なれない時は僕を殺して食べてくれ。チッ、僕が子供だと思ってバカにしてるんだ。いいだ、もう頼まない。僕だって狼になれるってとこ見せてやる。世界ではない。羊らしく牧場へ帰れ。嫌だ、牧場なんか絶対に戻るもんか。僕はどこまでも王についていくんだ。Thank you.
バカな子羊よ。ついていってみせる。狼に負けたくないんだ。僕狼になりたい。誰かが生きるためには誰かが死ぬ。それが野生の掟。わかるか、チリン。死ぬか生きるか、ここは戦いだけの世界だ。だって、僕には狼のような牙もなければ、鋭い爪もない。戦うことなんてできない。そんなお前がなぜ狼になろうとしたのだ。悔しかったんだ。牧場の小さな小屋の中でこそこそ生きていくだけなんて嫌だ。僕は何もしないで殺されて死ぬなんて嫌だ。でも泣くがいい。その悔しさがやがてお前の牙になる。牙？僕の牙？そうだ、チリン。生きることは悲しみを知ること。その悲しみで心の牙を研ぐのだ。心の牙、それがあれば強くなれるんだね。ウオーみたいに強くなれるんだね。ついてくるがいい。俺が狼の生き方を教えてやる。わかっているな、チリン。この世界はいつも死がつきまとう地獄だ。覚悟はできているな。地獄へ落ちても構わない。命だって惜しくない。ウオ、僕は狼よりも強くなってお前をやっつけてやる。
そんなことでは俺を倒せん。狼のような強い動物になるためにチリンは毎日稽古した。勝つためには手段を選ばず、何でも相手を倒せばよかった。それが狼の生きる手段、それが狼の哲学。チリンは体中傷だらけになった。何度も死に損なった。死の中から生きることを学んだ。邪魔するな、邪魔するな、邪魔するな、邪魔するな。自由に生きよう、太陽の光。邪魔するな、邪魔するな、邪魔するな、邪魔するな。自由に生きよう、地球の上で。邪魔するな、邪魔するな、邪魔するな、邪魔するな。前向いて走ろう、風に向かって。邪魔するな、邪魔するな、邪魔するな。3年の歳月が流れ、チリンは凄まじい獣に変身していた。見てくれ、ウォー、僕はもう弱い羊ではない。牙の代わりに研ぎ澄まされた角がある。蹄は岩よりも硬くなった。そして何よりも死を恐れずに戦う野性を身につけた。見事だチリン、お前のその鋭い突きは俺にも交わせぬことがある。これもみんなお前のおかげだ。僕の目標はウォー、お前を倒すことだけだ。死んだお母さんの仇を討つことだけを目指して僕は生きてきたのだ。今まで何度隙を見てお前を殺そうと思ったの。でも僕にはできなかった。僕はこの山で生まれ変わったのだ。今やお前は僕のお父さんとさえ思える。僕もあなたと一緒に地獄へ行こうと決めたのだ。見ろ、この森も山も草原も全て僕たち二人のものだ。こうしてチリンと王はこの辺りで誰知らぬ者もない凶暴な殺し屋になった。目は火のように燃え、体は痩せこけ、気違いのように突進するチリンの姿を
まるで悪魔のように凄まじかった。お前の生まれたふるさとだ。俺のふるさと？ふるさとなど俺にはない。あるのは獲物を求める血潮だけだ。今夜はあの牧場を襲う。できるか、お前に。もちろんできるさ。この牧場には獰猛な番犬どもがいる。それを突破して一気に羊の小屋まで突進する。そして羊を皆殺した。風の向きが変わったぞ。よし、行け。無理なようだな。俺が見せてやる、本当の羊の殺し方を。なく、やめろ。やめろ。うわあ、キリン、しまよったな。僕は羊だ。神の運命。いつか俺はこんな風にしてどこかで野垂れ死にすると思っていたぜ。しかし俺をやったのはお前でよかった。俺は喜んでいる。
麒麟の首には昔と同じように金色の鈴がついていました。でも麒麟がこの牧場で一緒に暮らした仲間だとは誰にも信じられませんでした。そこにいるのは狼でもなければ羊でもない、何か得体の知れないゾッとするような生き物だった。この世界はいつも死がつきまとう地獄だ。覚悟はできているな。地獄へ落ちても構わない。命だって惜しくない。もう僕は狼よりも強くなってお前をやる。お前は身をもって教えてくれた狼の生き方、強い者の最後を許してくれ。ウオ、俺は狼にはなれなかったんだ。それなのにお前がいなくなって僕は一体どこへ行けばいいのだ。雪は何日も何日も果てしなく降り止まず、この山でのこの牧場での出来事を遠い昔の物語へと覆い隠していくのでした。激しい吹雪の夜、風に混じってかすかに鈴の音が聞こえてくるそうです。でも麒麟の姿を見た者は誰もいませんでした。麒麟の鈴で思い出す優しいまつげを微笑みを、麒麟の鈴で思い出すこの世の寂しさ、また悲しみ。麒麟の鈴よ、今はどこ？何度か季節は巡るのに、麒麟の
스승여 이마마도고 이마대와 아즈네르 기도노